直4ビッグネイキッドとこの V4 ビッグツアラー、どう違うのかっていうところで低速トルクです。ひらひら感はどうだろう。ではポジションのお話をしたいんですけど、そこがねこんなはずじゃなかったポイントですね。ビッグネイキッドに比べて劣る部分が多すぎる。何のメリットがあるんやってことなんですよ。このバイク買って後悔したところはそこですね。明らかにもう圧倒的に直4バイクおすすめ。でもなんでこれ乗ってるかってからやからやだ。はい、こんにちは、島です。今日は久々に元ブログということで、元ブログというかこの VFR のお話、しつこいでしょうけど VFR のお話をまた再生していきたいなと思います。今日はいろいろね、直4ビッグネイキッド、いろいろ試乗させていただいた中でこの VFR とその違いを紹介したいな。紹介というか違いで、このバイクを後悔したところとこのバイクで良かったなって思うところの2つがありますので、お楽しみいただけたらなと思います。比較車両が CB1300 スーパーボルドール、 ZRX1100、 CB1000 スーパー4は CB1000R かな。試乗させていただいたバイクの中でってことですね。あと GSX-S1000 もそうですね。直4ビッグネイキッドとこの V4 ビッグツアラー、どう違うのかっていうところでちょっとね走っていきながらお話しします。一番の違いと言いますと低速トルクです。この 800cc のこのバイクは普通にねトルクはあるんですけど、この3000ぐらいからの中速トルクは普通にあります。十分走ります。全くね、小型バイクに比べてもう坂も登るし、加速も速いしね、バイパスも巡航も楽やしってことなんですけど、一番違うのが極低速トルクです。アイドリングからちょっと上げたところ2000回転弱ぐらいの領域、ハンクラッチでこう低速で進む時なんですけど、本当これガクガクするんですよね。このバイクガクガクするし、ちょっとねクラッチワークミスるとエンストしちゃうんですよ。それがビッグネイキッド4気筒ネイキッドの場合、もう全然エンストどころかブーってこう粘るんですよ。ガクガクすることもなく粘るので、街中の取り回しっていうのがそのめちゃくちゃね楽です。極低速トルクがあるだけでそんなに変わるんかっていうぐらいね、マジでね違いますね。特に今こうやって一旦停止するでしょ、こっからちょっと進むとき、これぐらい、これとここ、これ分かりますかね、ガクガクってするんですよ一瞬ね。それが、CB1000 とかないんですよ全然。あとね ZR7 かな、川崎の7半ネイキッドにも乗せてもらったんですけど、あれもね普通にこの VFR より低速トルクありました。はい、普通にこういう旋回でリアブレーキ踏んでアクセル開けていってもガクガクすることなく走れるので、特にこういうタイトターンね、峠のこういう山道とかめっちゃ楽しいんじゃないですかね。今ほらやばいガクガクしてる。これが V4 の特徴なのか、このツアラーのスプロケット調整ハイギアードっていうか結構最高速寄りになってるものなのかっていうところで、そこら辺りはちょっとわからないんですけど、でもスプロケット1個、加速寄りにすると多少はマシにはなるんですけど、やっぱりって感じですね。でこの純正マフラー、前期マフラーにしてもやっぱり低速がってところですよね。低速というか極低速ですね。そこが一番の、勝ってそんなはずじゃなかったポイントですね。何度演出したことか、皆さんも何度演出したことかっていう感じですよね。その2ですね、ひらひら感はどうだろうってことですよね。
はい、ひらひら感圧倒的にあの CB1300 とか ZRX とか直四ネイキッドの方が明らかにねひらひら感がすごいです。これもあのツアラーに比べたらひらひらする感じではあるっていうキャラクターなんですけど、ネイキッド直四ネイキッドに比べると明らかに重たいです。なぜそのあのひらひら感がちょっと弱いかっていうと、これ重心がすごく高く感じるんですよ。このバイクタンクのあたりが重いからなのか、それともまたこれもね V4 のジャイロ効果の弱さなのか、こういう例えがありまして、起き上がりこぼしってあるでしょ、マトリョーシカじゃないわ、だるまさんか、真ん中に中央に戻ってくる感じがすっごい弱いんですよ。これアクセル開けたとしてもずっと寝続けるというか、内側に吸い込まれていく感じがすんごいんですよ。なので極小旋回とかでねアクセルを開けて起こそうと思っても起きないんですよ。切り返しもできないんですよ。その反面むちゃくちゃいいところは大きいカーブでスーッと曲がっていく感じ、長いコーナーとかそういうのは気持ちいいかなと思いますね。でもこういうねタイトターン、右左のちょっと細かいこういう、旋回はなんかねデッキブラシをブラシ側を上にしてこう柄を持ってね傾けようと思った感じに近いです。ステップは今こういう風にやってるんですけど、上がムーンムーンって感じで動くんで、そこがねこんなはずじゃなかったポイントですね。ではポジションのお話をしたいんですけど、ビッグネイキッドとこの VFR800F で大きな違いっていうのは、まあ、ハンドル低いか、アップハンドルかっていうところなんですよね。操作性で言えばアップハンドル最強です。 VFR800F はハンドル低い、めっちゃ低いです。で何がきついかっていうと取り回しなんですよね。取り回しがやっぱりハンドル、が低いとこのタンクに当たるんですよね。タンクに当たって、めちゃくちゃきつくなります。ハヤブサとかもっとメガクルーザー、メガスポーツっていうのかな、そういうバイクも同じだと思います。ハンドル低いので低速の取り回しとかハンドルを切ってこうくるくるやるような動きっていうのがすっごくやりにくいです。まあ、直線番長って言われればそうなんですけど、でもセバハンとかハンドル低いバイクのいいところっていうのは、バイクと、体が近いので一体感が出やすいという感じですよね。なので、スピードを出してこう走る時とか峠道のこうなんていう緩やかなカーブというかそういうところはねすごくいいんですけど、ビッグネイキッドとかねそういうバイクに比べればね操縦性がすごく悪いかな。まあそれがこんなはずじゃなかったポイントの一つでもありますね。あとねこう V4 前後長が長いのでやっぱねこうハンドル腕が遠くなります。小柄なバイクじゃなくて小柄な人にはおすすめできるかといえばちょっとおすすめはできないかな。初心者おすすめかと言われれば全然おすすめじゃないですねこのバイクはね。総括に参ります。はい、このバイクおすすめできるかといえば全然おすすめできんし、初心者にはね初心者には全然おすすめできないし、やっぱ不人気車っていうところの理由がわかりますわ。やっぱ高いし排気量の割に重たいし操作性も悪いと、何のメリットがあるんやってことなんですよ。このバイク買って後悔したところはそこですね。明らかにあのビッグネイキッドに比べて劣る部分が多すぎる操作性で。どうなんかね、そらなんかこう売れなくなる理由もわかる気がするな、乗ってるとつくづく思いますね。でも何がいいかってこの VFR っていうキャラクターですよね。キャラクターもう唯一無二なキャラクター、 V4 エンジンでこのインターセプター、肩持ちツインワーム、白フィル、この VFR っていう歴史かな。まあ、それが好きな方はこれを買えばいいし、そうじゃない方はもう圧倒的に直四バイクおすすめ。でもこれから 何のバイクに乗り換えるって言われたらなかなか出てこないんですよ。でもなんでこれ乗ってるかって、かっこいいから、かっこいいからやだ、それしかないやん。
なんでこのバイク手放さないかって、かっこいいからやん。足つき悪いし、クラッチ重たいし、車重も重たいし、操作性も悪いし、トルクはないし、でもかっこいいんすわこのバイク。でもかっこいいんですわ。もう見た目でご飯が食えるしな。見た目というかキャラクターで、唯一無二のキャラクターを所有してる感がいいな。ということで、初心者に全くおすすめしないバイク VFR800F と直四バイク CBK とビッグネイキッドを乗り比べてみた感想でした。以上です。島風呂チャンネルのメンバーシップの紹介をさせていただきたいなと思います。メンバーさんしか見られないちょっと深掘りした動画とかね、ライブ配信もね、メンバーさんと一緒にコミュニケーション取っていきたいので、バイク練習の直接講習だったりとか、やめることまでできるので、もう気軽にね遊んでいきましょう。 YouTube でね、これも一つのもう今の時代の楽しみ方かなと思ってますので、ぜひメンバーシップの方も登録よろしくお願いします。